いらっしゃいませ。始まりました。パンチ酒田のスポット TV の時間になりました。今日ですね、よくある質問なんですけど、ね、パンチ酒田になんか周りにですね、買い物に来たんだけど、なんか寄っていくところとかお土産物とか買えないですかねという相談を受けるんですけど、今日はですね、そういったね、パンチ酒田に来たら、ね、ついでにですね、寄れるような場所をね、今日は紹介していきたいと思います。そして一緒に紹介してくる大物ゲスト来ております。マイカキュウさんです。イエベシルエキュームハリデーということで、今日はですね、今から、マイカキュウ先生とね、一緒にですね、今から、山城紹介していきたいと思います。いつものやってもらってもいいですか？あ、構わんよ。いきますよ、せーの、チェスポキッチ。今からいろんなね、やっぱさすが有名人ですね、前川先生。いやもうね、この番組ね、50年やってるからね。50年すごい。前川さん、これ見てください。カッパのミイラ、松浦一酒造っていうのはカッパのミイラで有名なんですけどね。いやカッパね、僕はね、最有機で見た以来だね。いつの話やね。結構歩いてきました、ね、なんかね、この今日わからんですね。読めよ。お願いします。くすくたし。そして高杉ちょ、こんちゅん。お、マロマロ。こんちゃん、こんちゃん、こんちゃんのこと知ってる？そうね、そうそう、この制服見てるね、多分。こんちゃん、あの前にカシュカシュ。前川って覚えとってね。はい、お願いします。ありがとう。いや、やっぱクスクにはね、よか子供のね、いっぱいおるですね。さあ、ここですね、松浦一酒造。なんかね、立派なね、酒蔵で。あら、どうも、こんにちは。立派な、松浦一酒造さんですね。早速行ってみましょうか。あら、カッパさんがね、早速お出迎えです。カッパさんがね、お酌をしてくれてですね。まっかー。あら、こんにちは。また出てきましたよ。中に入ってきましたよ。すごいですね。初めてなんですよね。酒造って言ったら何ですかね。ハーレー・ダビッドソンですかね。いいですね。素敵ですね。そうですね。いやもうカッパ推しっていうのがですね、伝わってきますよね。どんどん。そしたらちょっとお尋ねなんですけど、はいはいはい、カッパのミイラっていうのはどちらにあるでしょうか。一番奥にある、一番奥にあるということで行ってみましょうかね。で、一番奥来ましたけれどもね。うわ、本物や。これ本物じゃないですかね。あの、僕が前見たの西遊記でもこんな感じでね、あったような気がするんですよね。西遊記、すごいですね。写真。で、これを次にね、やっぱ行ったらね、美味しいんじゃないでしょうかね。それではですね、ちょっとまず最初に甘酒ね、今流行りの甘酒ですね、結構うちでも売れてるんですけど、この甘酒のシーンをしていきたいと思います。乾杯。乾杯。うん、すごい美味しい。美味しい。滑らか、すっきりしてますよ。うんうん、美味しい、飲みやすい。うん、今健康にもいいって。うん、すごい美肌にいって。どこで売ってるの？近くはどこで一番近くで売ってるんですか？どこで売ってると？それはですね、武田にあります。あ、ワインズ武田。ガニコ。ガニコ。それでですね、松浦一酒造さんおすすめの梅酒、こちらですね、青梅をつけたプリンと、こちらが半熟の方ですね、半熟の方でちょっといただいてみたいと思います。乾杯。
味しい、本当に飲みやすい、美味しい、いいね、本当美味しい。ここはもうストレートでね、行きたいですね、これね、本当に美味しい、美味しい。そしたらですね、日本酒の方もちょっと試飲していきたいと思うんですけど、今一番どれがおすすめですか。まず一応純米系が近いで作ってるのがね、純米系、純米酒が、純米酒辛口、いやいや辛口、甘口ですね、はい。それでは、これですね、こちらのこれ、はい、やっぱりスッと入って甘いね、甘くて、うんうんうん、ね、いい味出てます。どうですか、雨は降らなかったせっかくだ、新酒のあらましにいただきたいと思います。フレッシュな感じが、うんうん、美味しい、本当飲みやすいですね、本当に、うんうん、ほんとスッていく感じ、うん、あー美味しい、絞りたて、出てます。松浦石さん、うれしかねー、これ、ちょっと、これ試飲してみますか。こちらですか、こちら水やん、はい、ということで、松浦石酒造ね、いろんな試飲やったりね、カッパだったりね、とってもいろんなね、飲んだり、ね、もちろんね、運転してる方ですね、飲まれてくださいよ、ね、ぜひ、松浦市酒造、ね、パインズ竹谷の近くに来た時でもいいですし、松浦市酒造に来た時にもパインズ竹谷に寄って帰ってですね、ぜひ、興味がある方は、よろしくお願いします。それではいきますよ、また見て、ジョーネギー